へへ。はい、くしゃみ出ました。実はくしゃみって、鼻に入ったホコリや花粉を強制退去させる防衛反応なんです。鼻、侵入者、発見。脳、了解。最大出力。そのスピード、時速160キロとも言われてます。つまりくしゃみは、あなたの体が今日も世界を守った証拠。でも会議中は守らなくていい。